は現役時代にあれ多分徳島都市開発就職しました。徳島のそごうはもともと小学校があったところを素晴らしいです。はい。二人はしゃべる。レンガを絶対言う。12年前にコロナビールか。ゴムみんな使えないじゃないですか、せっかくいい。焼ける。